3年前に演劇研究科が新設された日本橋女学館で来年春卒業予定の第1期生が今日講演を行いました。日本橋女学館は100年を超える歴史を誇っていますが、演劇研究科は来年の春に第1期生が卒業予定で、今日地元日本橋の劇場で初めての一般公演を行いました。8人の生徒たちは2年余りの間、全日制普通科の単位を取りながら演劇の基礎的な知識や表現力などを学びました。練習も最初はみんなあまり気合が入らなかったみたいな感じだったんですけど、最後の方にはまとまってうまくできました。自分よりもかなり年上の役なので、落ち着いてどうできるかすごく悩みました。学校側は生徒たちを演劇を専攻できる4年生大学に送り出していきたいとしています。